おっちゃらん豆知識のコーナー。ちょっとした豆知識を教えます。これが動作詞の仕口です。これが動作詞です。これ柱です。なぜこうわざわざデコボコにするのか。プリカットだったらこれズドンとまっすぐになってますよね。なぜわざわざこう2段階にこうするのか。実は深い理由があるんです。ここで荷重を受け止めて、ここでも荷重を受け止めるんですね。ここでも荷重を受け止めるわけですよ。ここで荷重を受け止めて、ここでも荷重を受け止める。そのためにこのような不思議な形になるわけですね。だからこれ重要なんですよ。ここで荷重を受け止めるわけです。